アミュプラザ大分へご来館くださいまして誠にありがとうございます。お客様に1階豊後にわさき市場のご案内です。1階豊後にわさき市場では大分のお土産品や地元食材を使ったスイーツやデリを取り揃えております。どうぞご利用くださいませ。